師走に入り第1週第2週ついに会期末を国会は迎えようとしております。復興に関連する復興関連三次予算、また復興庁の設置法、すべての法律案が会期内に自民党の主導によりまして成立をする運びとなりました。しかしその議論の中で市川防衛大臣、沖縄県民の心をまさに傷つける平成7年のあの忌々しい事件について自分は知らない、そして防衛局長がまた不適切な発言を繰り返す、その責任、それに対して野党は、自民党は問責決議案を9日提出させていただくわけであります。参議院の舞台でこの不適格な普天間問題を解決することのできない防衛大臣に対してしっかりとした国会としての意思を表示しなければ沖縄県民の皆様方に対して本当に申し訳ないし、そんな人が日本の国防を守るということでは日本の安全保障は間違いなく劣化をしていく、そんな週末を迎えます。合わせて今週の火曜日には参議院で政治と金の議論が繰り広げられました。マルチ商法の宣伝塔となってしまった山岡消費者担当大臣、まさにブラックジョークであります。そして国家公安委員長という職を担当していながら選挙違反、まがいのことを繰り返すという指摘に対してそういう事実を否定する、この方も間違いなく大臣不適格であると言わざるを得ません。